皆さんこんにちは、みきです。今日はですね、初夏の河川敷や水田、公園で野鳥を探してきました。夏を告げるオオヨシキリの鳴き声が取れたほか、身近な小鳥類のさえずりもたくさん取れました。それではご覧ください。どうぞ。
はい、というわけで本日のタンチョウいかがだったでしょうか。まずは冒頭、今シーズン初のオオヨシキリが取れましたね。最初の方は吉原の中に隠れていて、なかなか姿を現さなかったんですが、カメラと姿勢を低くしてしばらく待ちながら少しずつ距離を詰めていくと、草の先に登ってきている様子を撮ることができましたね。また今回公園ではようやく今シーズン初のキビタキも撮ることができました。今年は探し始める時期が遅すぎたのか、葉っぱが茂っていて全然見つからないんですよね。キビタキは飛来直後の4月末頃、縄張り宣言のためよく鳴くので、その時期は葉も茂っていないし見つけやすいかもしれませんね。7月に入りセミが鳴くようになるとぱったりと鳥は鳴かなくなってしまうんですが、身近な鳥たちの鳴き声を取り収めることができてよかったなと思います。はい、というわけで本日もご視聴ありがとうございました。